もし、ここにあった、あれなんて言うんだろうな、あれなんていう名称なんですかね。そういえば、切り捨てることができました。はい、こんにちは、僕です。シンフォーファイナルやっていきましょう。じゃあ前回に引き続きね、ちょっと残りの、チャレンジクエストを片付けていきたいと思います。とりあえず銀座までやってきたんですが、待って、回復した方がいいかな。まあ、回復しておいた方がいいですね。何か食べられるようになったのかな。それならいいものがあるぜ。銀座新名物の神妙ヌエバーガーだ。お前が材料調達に協力したんだってな。そうさな、それじゃおまけしてやろう。特別に50マッカで分けてやるよ。どうだい。食べてみよう、ヌエバーガー。あら、悪くないじゃない、珍味ってやつ。どんな味なんですかね、ヌエの肉。毎回思うんだけど、これ回復するときの SE っぽくないんですよね。なんかステータスがダウンするみたいな音が鳴ってますよね。で、次ね、行きたいのは銀座の繁華街なんだけど、銀座の繁華街ってどこからどうやって行くんだろう。とりあえずね、4丁目交差点って全く探索してないですね。あれ？おい、貴様ら。もしや弥勒派の者ではあるまいな。待て、こいつらは例の。なんだ？そうか、こいつらがミー様とケイ様がおっしゃっていた。誰？ミー様とケイ様って。ガイア教団員の2人は目くばせし、ペペチへ向き直った。我らガイア教団は今2つの派閥に分かれている。ユリコ様を信奉しとる我らユリコ派、そして弥勒が率いている弥勒派だ。貴様らは今築地懇願寺に潜入しようと考えているのだろう。これメインクエスト絡みですね、多分。くそ、お見通しってわけかよ。この先の晴海通りから地下道を抜けろ。銀狼の間でミー様とケイ様がお待ちだ。晴海通りから地下道を抜ける。二人は懇願寺への潜入経路をご存知だ。今のお前らには必要な情報だろう。ああ、助力してくれるんですね。ガイア教団員の二人は言うだけ言ってこの場から立ち去った。なんだ今のやつら。いたんだ、ガストン、やっぱりいたんだ。弥勒と対立しているというなら敵の敵ということか。どうする、ガイア教団が本当に協力してくれるかな。ことは一刻を争いますわ。ここは話を伺ってみるべきよ。そうね、二人が言っていたミーとケイという人を探してみましょう。誰だミーとケイって。多分心当たりないよな。こっち側に行けるのかな。ちょっと一旦ここも置いといて、で、銀座4丁目交差点全く探索してなかったんで、ちょっとうろうろしてみようか。あれがあるな、あれ。あれなんて言うのかわかんないんだけど、なんて呼べばいいのかわかんないんだ、名称が。違うんだ、銀座繁華街に行きたいんだよね。ここは、あ、通れなくなってる。行けないんだ。あれ、こっち側は行けそうかな。あ、通れました。あ、中央通り B。いや、でも待って、繁華街って、あれ、こっちから行けるのが繁華街だったっけな。銀座って結構高く売れるものが落ちてるんですよね。ハンターの亡骸をゲット。アプリポイント1かよ。なんかもっとないのかな、パーッと景気よくさ。あ、ここにある霊脈。ちょっと先に向こうを開けてしまうか。あ、多分ね、こっちが繁華街だと思うんですよね。ちょっと一旦置いといて。まあ、異物を回収しながらね。いや、この辺の異物すごい高く売れそう。んで、どこだっけ？あれ、どこにあったっけ？やばい、場所わかんなかった。場所わかんなくなっちゃった。あ、正面か。さすがにこの距離は届かないんだよね。あ、そっちに行っちゃうんだ。手前にいたからだよね。これを切ってほしいんだ。この先何があるの？あれ、こっち側、南側も行けるのかな？衣類。あ、行けるんだ。
中央通りへ。と一旦周りを見渡して、他にぶった切るものないかな。なさそうだな。危ない。行くぞって言ってからが遅いんだ。パートナーだよ、強。本当無用で、吹き飛ばしていきました。うわ、リカーメドラ。いや、いらないな、リカーメドラはいらないな、さすがに。崖っぷちだよね、相当ね。リカ、あ、待って、ここにある。あー。待って、これ、ここじゃ無理なんじゃない？これ、登って、ここの位置から行ける？行くぞ。うん。ここは？あー、よかった。ギリギリ間に合ったわ。うん、ガーネットね。オッケー。こんなところかな。もうないだろうな、さすがに。パッと見はね、ぶった切れるものはなさそうなんだよね。ちなみにここは、明治座的な。あ、違う、歌舞伎座か。なんて読むんだ、これ。歌舞伎座。微妙に名前違うんだよね。あ、いや、そこにもあった。見つけちゃったよ。そこにもあるよ。できれば見つけたら全部叩き切りたいんだけどな。一番奥にありましたね。いや、それにしてもね、今作でも銀座は異物だらけですね。時間を置いてまたね、異物回収に行きたいところですね。待って、じゃあちょっと霊脈。あれ、霊脈ってどこにあったんだっけな。反対側か。いや、端から端に行かなきゃいけないのか。結構距離がありますよ。OK、間に合った。届くよね。OK。エメラルド。いや、結構ね、宝石も手に入ってるんですよね。なんだっけ、あいつ。なんか宝石の交換してくれる悪魔。一度あいつのところにも行きたいな。特に重要なアイテムは交換できそうになかったけどな。あったら便利みたいな。宝玉林とかね、交換できたと思うんですよね。じゃあこっち側ですね。多分ここが、あ、そうですね、繁華街。繁華街で、なんだっけ、何をするんだっけ。銀座の繁華街に現れた悪魔、プロメテウスか。プロメテウスどこにいるんだろう。一応セーブしておいた方がいいかな。わからないんでね。あの、新法ではここに、確か、なんだっけ、ディオニソスがいましたよね。どっか家の中にいるのかな。その辺に出てくるのかな。誰もいない。建物の中に出てくるのか、それともなんかフィールドに赤い悪魔で出てくるのか、どうなんですかね。これ行き止まりだな。ん、入れる。いらっしゃいまし。ここは会員制の高級ショップです。ブラックカードを持っていない方とはお取引することができません。どうぞお引き取りを。ふひひ。あれ、本作でもここでなんか強い装備が買えるのかな？強いよ、メデューサ。麻痺の確率が高いよね。安全に戦っていける。この辺にも建物がある。誰もいない。どこにいるんだ、プロメテウスって。プロメテウスってのはどの悪魔だろうな。誰もいないって、はまはま、聞きそうだよね。熱いよ。一網打尽だわ。あれ、敵のレベルはね、低いから、あんまり経験値はね、いただけないですね。ちょっと敵悪魔のね、レベルは低いけど、見たことない悪魔ばっかりだよね。ん？この先から悪魔の気配を感じる。あ、セーブしよう。セーブと、待って、回復だな。MP は別にいいか。勝てるんじゃないか。なんか最近ね、順調に戦えているんで、最初のキングフロスとか嘘ないように戦えているんで。あ、入っていきましょう。いるかな、ここに。あ、プロメテウスってこいつか。部屋の奥で悪魔と男が向き合っている。哀れむべき人々よ。よくぞ我がプロメテウスの扉を叩いてくれた。上に怯え、寒さに震えて惑う毎日。そんな日々から脱する力を何時らにやろう。だが、まずは何時らの力を見せてほしい。力を見せる？一体何をさせようって言うんだ？この火を受け止めるだけでよい。さあ、
最初に扉を叩いた何時からだ。よし、やってやら。プロメテウスが授けた火は、男の体に沈み込んでいく。おー、具は、上は、どうなるんだ。プロメテウスの火？え、男は消えてしまった。人が火を持つにはまだ早いのか。だが、それでも急がなければならん。この地に猶予はすでにないのだから。さあ少年よ、次は何時だ。人間の力を我に見せるのだ。何ですかね、プロメテウスの火って。さあ、我が火を授けよう。自らの手で立ち上がり、凄惨な日々に終止符を打つのだ。こいつなんかアギ系の攻撃をしてくるってこと？誰かアギ弱点っていたっけ？あ、いる。パールバティがアギ弱点か。ちょっと、クシナダ姫とじゃあ変えておこうかな。とりあえず、ラクンダはかけておくんですが。ラクンダ、ラクンダ。やばいな、メデューサの MP がなくなりそうなんだけど。で、パールバティは、自分で入れ替わってもらって、クシナダ姫だね。多分、アギ系の魔法やってきそうだよね。回復要因かな、こやつは。次に回そう。で、マカカジャ。行きますわよ。ブー弱点っぽいけどな、見た目。マカカジャ？アギダイン、ほら。痛いな、イザボーがやべえ。イザボーがやばい。ブーフ効くよね。ほら。静寂の祈りをやるわけにはいかないんだよな。ダメだ、クシナダ姫あれですね。回復しかできないわ。ブフーラ入れて、ブフ以外にも弱点ありそうな気がするけどな。ちょっと探すのが怖いんで、攻撃していっちゃいましょう。まあ、ハンマーは効くかな。全然効かないわ。じゃあ、麻痺騎馬やってみよう。さすがに、麻痺が入りましたね。麻痺入るんだ。ちょっと待って、クシナダ姫ダメだな。ちょっと、使い道がちょっとないな。アギに耐性があって、こいつでいいや、キングーにしとこう。ブフダイン強い。復帰してきやがった。嘘。ちょっと待って、火炎耐性あったのに100以上ダメージ受けるって相当だよな。強いな。どうしようかな。タレンダしておくか。いや、タレンダじゃ、タレンダでいいのか。マカンダみたいな呪文はないんだよね。で、麻痺騎馬入ってほしいな。オッケー。麻痺が入りました。そしたら、紫外線の弾でマーメイドを起こしておくか。行きますわよ。あ、で、メデューサが MP なくなってしまったな。もう何もできないんだよな。治っちゃったな。どうしよう。とりあえずブフーラ入れておくか。まだ倒しきれない。タレンダタレ、あ、もうすぐ終わるな。タレンダ入れておこう。で、ちょっとチェンジで、まあ、ハリティでもいいよね。マハブフーラ入れとこう。もうちょいで倒せると思うんだけどね。で、空いてるところに、マーメイドを入れておこう。ジオンガとかやっとこうかな、じゃあ、キングーは。まだ倒せないか。メディラまで回復して。オッケー、耐えてくれ。オッケー、オッケー、オッケー、耐えました。このターンで終わるな。どうせね、マーメイドレベル上げても、作り直すと思うんだけどね。すでに我が火は灯されていたか。どういうこと？プロメテウスの火って何なんですかね？人よ、その火を絶やさぬように、その身を燃やさぬように歩いて行け。我はいかなる時であろうとも、その火が行く末を見守ろう。何だったんだ、プロメテウス。これちょっとね、多分神話を確認しておいた方がいい気がするな。悪魔は去っていった。それとも何か、
解説があるかな。銀座悪魔討伐終了。報告は全て聞かせてもらった。その悪魔には悪意がなかったようだが、それでも多くの者が犠牲になってしまったのだな。ハンターとして当然の心構えだが、改めて告げよう。決して悪魔に心を許してはいけない。奴らの善意が我らの善意と同じとは限らないのだから。わかんないな、結局何だったんだろうね。他にもね、ちょっとトピックとかね、これは確認してないんだよな、これ全然な。バローズちゃんに頼んでメッセージを送ってみたわ。ちゃんと届いているかしら。同行を許可してくれたこと、とても感謝しています。まさかあんなに歓迎されるとは思っていなかったのだけど、ありがとう、朝日ちゃん。多神連合を倒して、絶対にフリンを助けましょう。なに、面と向かって言えばいいのにさ、みんなさ。やたらメールだらけだな。イザボー姉さんが一緒に来てくれるなんて最高だよ。こうなったらいつまでもくよくよなんてしてられないよね。イザボー姉さんの助けになれるよう頑張らなきゃ。多神連合を倒して、必ずフリンを助け出そうね。シェイシャンを倒していい感じのはずなんだけど、ガストンには困ったものね。自分の力に自信があるのはわかるけど、あんな風に女の子に当たらなくてもね。朝日ちゃん大丈夫かしら。ガストンに言われたこと気にしていたようだけど、君が朝日ちゃんをどう思っているかわからないけど、彼女は彼女なりに精一杯頑張ってる。だから朝日ちゃんのことちゃんと見てあげてね。嫌な人ナンバーワン。なんだったのあの人。なんかすっごい嫌な感じ。ナンバーワン、ナンバーワンってしつこいし、嫌味っぽいし、なんか偉そうだし。年上はさん付けしろってのは正しいと思うけど。ああ、東の帝国から派遣された侍が、イザボー姉さんやフリンみたいな優しい人だったらよかったのにな。なかなかうまくいかないもんだね。コレクションしてみよう。さっきのメデューサって悪魔、あ、ほんと悪趣味だったね。人を石にしてコレクションするとか、何が楽しいんだろう。もし負けていたらと思うとゾッとするよ。それと比べたら、親父のパイプコレクションなんて可愛いもんだよね。いや、どうだろう。可愛くはないかな。そりゃ石化させた人間をコレクションするよりは何倍もマシだけどさ。私も何かコレクションしてみようかな。やべ、めっちゃあるな。ハレルヤからも来てるの。お前ってすげえよな。俺と同い年なのに、人外ハンターとして仕事して、悪魔とも当たり前みたいに戦ってさ、ただものじゃねえ風格みてえのを感じるぜ。俺も見習わねえとな。とは言っても、俺は戦うの苦手。つうか好きじゃねえつうかさ。だからあんま役に立てねえと思うけど、これからよろしくな、リーダー。すっかり馴染んでるよね、ハレルヤも。アシュラ界って私たちと同い年の子もいたんだね。なんていうか、ちょっと頼りない感じだけど、他のアシュラ界の人たちみたく怖くないし、これから仲良くなれるかな。仲良くなれたらいいよね。それでさ、仲良くなったら仲間のチロ、ふさわらしてくれないかな。可愛かったよね、チロ。ふわふわっとしてて、すべすべってなってて。もう今度絶対にむぎゅってさせてもらおう。チロって多分チロンネプなんだろうな。スキル的にね。雨の幅切りの剣、ちゃんと守ってくれたみたいね。君たちがそっちに行ってくれたおかげで、妖精たちの方はみんな助けられたわ。君たちのおかげをありがとう。私、妖精の女王なんて偉そうに言っても、まだ女王になってから日の浅い、新米の女王なんだ。でも妖精たちのことは誰よりも大切に思ってる。だから妖精の森を襲った多神連合は絶対許さない。妖精たちのためにも、この宇宙のためにも、多神連合の強行を止めなくちゃいけない。君たちとならそれができそうな気がする。だからこれからよろしくね、ペペチ君。そんな前から読んでなかったんだ。未読スルーってこと。さっきは急に泣き出しちゃってごめんね。ナナシが本当は死んじゃってたって聞いて、なんか自分がすごく不甲斐なくなっちゃって、どうして私気づかなかったんだろうってさ。でもそれってナナシも悪いんだからね。そんな重大なこと私に一言も言ってくれないんだもん。そのくせ自分はいつも通り平然としちゃってさ。ああ、もう泣いちゃった自分がバカみたいだよ。さっき泣いたのなし、忘れちゃったよね。でも一つだけ。私、何があってもナナシの味方だから。だからナナシも私のこと信じてね。
私頑張るからね、ナナシ。これで最後か。そんな前から読んでなかったんだ。またこっちのハンターメモも増えてるな。田山、画像があるんだ。八部連合アシュラ会を統率していた人物、悪魔と交渉し東京に秩序をもたらした。現在消息不明。こういうの確か前作にはなかったですよね。ユリコ、画像付きなんだ。ガイア教団の教祖、その正体はヤマ・リリスであり、不倫によって討伐された。いろいろ見れますね。ちょっと個人的に見たいな、この辺な。個人的にね。ナバール、東の帝国出身の元侍。同期である不倫により東京へと移送されてきたが、その後水死体で発見された。不倫の、これなんて読むんだ、不倫のつてでかな。人外ハンター紹介から住居を提供してもらったナバールだが、それから数日後、神田川の下流で水死体となった姿で発見された。遺体に争った痕跡などがないことから、事故か自殺の線が濃厚とされている。ヌエバーガーがある。レストラン悪事記から銀座の新名物として打ち出された新しい悪魔加工食品、ヌエの肉で作った重厚感のある肉厚パティをふっくらとしたバンズに挟み込んだ一品。パティにするヌエの肉はミンサーを使わず、あえて食感が残るよう粗めに仕上げている。こうすることでヌエという悪魔の性質上、部位によって味や食感が大きく異なっているという点を最大限に利用できるのだという。実際食べるたびに新しい味と出会えるというギャンブルバーガーとして一部の客層から好評を博している模様である。部位によって味が違う。動物が違うからね、部位によってね。まあ、いや、ちょっと一旦じゃあこの辺で今回は終わりにして、ちょっとね、続きはまた次回やっていきたいと思います。次回はね、弥勒派のいる築地を目指していこうかなという感じですね。それではご視聴ありがとうございました。ではまた。